皆さんこんにちは。各位观众朋友大家好。台湾ダーのちょこっと台湾語フレーズ、台湾ダー華語講台義のコーナーです。台湾を応援するキャラ、台湾ダーと一緒に楽しく台湾語を覚えましょう。今回は絶対使える基本フレーズ10個を大公開。どれもよく使う必須フレーズばかりです。これだけでも言えるようになれば、台湾の人に褒められること間違いなしですよ。では早速行ってみましょう。你好、你好、こんにちは。これは主に初対面の時に使う挨拶です。2回続けて你好、你好と言うとこなれ感が出ますよ。多謝、多謝、ありがとう。一番よく使うお礼の言葉です。2回続けて多謝多謝というのも台湾らしい言い方です。すっごくありがとうと言いたかったら、真多謝と強調の真をつけてみましょう。拍謝、拍謝、すみません。これもとてもよく使う表現です。人に話しかけるときにも使えるので、日本語のすみませんにとても近い感覚ですね。パは息を思い切り破裂させる有気音。NN は微母音を表すので、鼻にかけてパインと発音するのがコツです。拍謝、ぜひ使ってみてください。お、あねよ。お、あねよ。ああ、そうですか。これは絶対覚えたい相槌。何か相手が言ったら、とりあえず、お、あねよ。で OK です。少しフォーマルな感じで、はいという意味のしーという表現も合わせて覚えておくと便利ですね。しーは低めの音で長く平らに伸ばす音です。過去のしとは違うことに注意してくださいね。这是啥物？这是啥物？これは何ですかと尋ねる表現です。ぜはこれという意味。しゃみが何という意味です。ぜししゃみ。気になるものがあったらどんどん尋ねてみましょう。我真介意。我真介意。とても好きです。気に入りましたという意味。食べ物、服、景色などいろいろなものに対して使えます。相手が何かくれたとき、我真介意と言ってあげるときっと喜ばれると思います。真好食。真好食。美味しいです。これは言えると便利。グルメ天国の台湾では必須ですね。真好食。ぜひ行ってみてください。我要愛坐。我要愛坐。これをください。これが欲しいです。これは買い物をするときの基本フレーズです。料理の注文にも使えます。欲しいものを指さしてこう言ってくださいね。一つなら、チレー。二つなら、ヌンエーと最後に添えるともっといいですね。再会。再会。さようなら。親しい間柄では、バイバイということもよくあります。迷ったら、両方つなげて、再会、バイバイと言うといいかもしれません。いかがでしたか？台湾語必須フレーズ、ぜひぜひ覚えて、どんどん使ってみてください。多謝大家收看。再会。